1200円級の下げの時、刀 3.0 は勝てたのか、見てみましょう。ザ・書道斬り AI、刀 3.0。はい、刀 3.0 プロデューサーの大石でございます。はい、よくこんなこと言われるんですね。トータルだとどうなのと。要は、私この動画で、シーズンごとに、さらにパターンごとに、細分化してパフォーマンス公開してます。そうじゃなくて、デビューから今日に至るまで、全部を足したらどうなんだいと。はい、お気持ちはよくわかります。今日はまずそれを一緒に見ていきたいなと思います。マスクを外しますね。皆さんね、アスナロ投資顧問とググってもらって、一番上にアスナロ投資顧問のサイトがあります。でそれをクリックして見ていただくと、トップページにね、刀 3.0、まあ、弊社 AI もね全面的に力入れてますんでトップにあります。でこれを見ていただきまして、トップビューにトータルデータと書いてあります。2021年2月26日3時時点と、はい、読み上げます。上昇率 22,390%、 下落率マイナス 7,906%、 現在値 6,182% ということです。つまりトータルで見ても、勝ち越している。それが刀 3.0 の銘柄群です。これリアルタイムで更新されていくようにシステムの方で管理してますんで、ぜひ1日1回ね見に来ていただけると嬉しいなと思います。でなおかつ暴落率ランキングというのもあって、おすすめの方から、暴落率ランキング選んでいただくと、無料銘柄、有料銘柄、刀 3.0 銘柄と、はい、全て、こうやって分けて格納してあります。 3.0 銘柄見ていただくと、こちらも現在値、本日注目、あと最高値最安値で並べ替えて見れるんで、公平性が高いデータかなと思ってます。毎日更新されますんで、ここで、随時チェックしていただいても結構です。合わせてご利用いただくと、より、刀 3.0 の銘柄の強さ、あとは弱さ、両方見ていただけるかなと思います。ぜひ活用してみてください。さて金曜日大丈夫でしたか。1200円級のね下げがやってまいりました。でちょうど、まあ、刀も、このところずっと強い相場の中でのデータしかなかったんで、金曜日に姫株さんにデータ収集してもらい、コンプライアンス担当者、そのデータをチェックしてもらい持ってくることに成功しました。どれだけ動いたか、日経平均データから見ていきましょう。2020年12月28日から、2021年2月26日の日経平均高い安です。最高値は2月16日 3,714円、3万円超えてね、まさか 38,000円、9,000円のところまで一気に駆け上がるかと思わせる強い日経平均株価でした。安値は12月28日の 26,664円、はい、2月26日の引け値は 28,966円、3万円割ったんですね。26日の下げのところで集計したんで、1200円の暴落をねもろに食らってる刀 3.0 なんですよね。いつもとちょっと違った集計ができるかなと思って、今日は皆さんに見ていただきたいと思います。では個別銘柄のトップ&ワーストから発表していきたいと思います。まずはワースト10、相変わらずビーノス、はい、紹介時3,140円、最高値は 0.48%、 安値はマイナス 29%、はい、現在もマイナス 26%、 前回少しリバウンドしてたんですが、金曜日です下げたかなね、26日で掘られてしまったという形になってます。引き続き申し訳ございません。ではトップ見ていきましょう。みずほメディ、あのメンツ変わりませんでしたね。4595、紹介時が1483円、最高値は2685円、 81% まで伸ばしてくる。安値はマイナス 4% で、現在26日の時点で 78% なので、まあほとんど食らってないですね、この個別株に関しては。優秀です。刀 3.0 よ、ありがとう。はい、じゃあねパフォーマンス公開やっていきたいと思います。今この段階までずっとモニター見て喋ってることに気づきました。では7営業日からいきます。前回までで I まで公開してます。それは前回前々回の動画をご覧ください。今回新しく JKL を公開していきたいと思います。よろしくお願いします。J 高値 6%、 1%、 安値マイナス 24%、 マイナス 6%、 現在マイナス 14%、 マイナス 3%。 K 高値 130%、 4%、 安値マイナス 150%、 マイナス 5%、 現在マイナス 36%、 マイナス 1%。 L 高値 42%、 8%、安値マイナス 31%、 マイナス 6%、 現在 8%、 1.7%。 では、トータル見ていきましょう。パターン A から L115 銘柄の累計パフォーマンスです。ドゥン。
高値 694%、6%、安値マイナス 508%、マイナス 4%、 ここが勝負です。現在 110%、 0.9%、はい、勝ち越してるんで、この暴落にも耐えれたということが言えます。来週以降からどういう値動きをしてシーズン4を締めるのか、またここは見どころですよね。では、ご参考までにトータルパフォーマンスも見ていきましょう。公開から2月26日まであります。基本的には7営業日で勝負をつけるのが刀 3.0 の目的です。ただし持ち越したい投資家さんもいらっしゃいます。持ち越した場合はどういうふうなパフォーマンスになるのか、これの参考になるのがここからのデータになりますね。急騰銘柄見つけていますか？株式市場は乱高下する銘柄であふれかえり、自分じゃ探せない。そんな悩みを抱える個人投資家のあなたへ、短期上昇待機銘柄を導き出す人工知能アドバイザー刀 3.0 にお任せ。短期銘柄へ導く刀 3.0 は5つの特徴から構成されています。全東証上場銘柄を5つの分析フェーズでオートセグメント、開催インテントを直後の公開、まるで初動ハンター。操作や設定は一切必要なし、全てプロが実施。感情に左右されない銘柄選びを実現。テクニカルのプロが監修、機関投資家が利用していた AI を今アスナロ会員様だけに。今なら無料の会員登録で単発スポットに参加すると毎回特典でもらえます。株価15倍を輩出した刀 3.0 銘柄が見れるのはアスナロ投資顧問だけ。ザ・初動切り AI、 独自 AI による銘柄アドバイザー刀 3.0。 少し長くなりますがお付き合いください。お願いします。A、高値 81%、16%、安値マイナス 29%、マイナス 5%、現在 12%、2%。B、高値 207%、17%、安値マイナス 124%、マイナス 10%、現在マイナス 4%、マイナス 0.4%。C、高値 51%、12%、安値マイナス 54%、マイナス 13%、現在マイナス 33%、マイナス 8%。D、高値 23%、5%、安値マイナス 42%、マイナス 10%、現在マイナス 39%、マイナス 9%。E、高値 301%、16%、安値マイナス 125%、マイナス 6%。現在 54%、3%。F、高値 140%、28%。安値マイナス 23%、マイナス 4%。現在 85%、17%。G、高値 191%、10%。安値マイナス 142%、マイナス 7%。現在マイナス 38%、マイナス 2%。H、高値 75%、15%。安値マイナス 45%、マイナス 9%。現在マイナス 30%、マイナス 6%。I、高値 88%、17%。安値マイナス 29%、マイナス 5%。現在 49%、9%。J、高値 8%、2%。安値マイナス 27%、マイナス 6%。現在マイナス 14%、マイナス 3%。K、高値 143%、4%。安値マイナス 189%、マイナス 6%。現在マイナス 94%、マイナス 3%。L、 高値 42%、8%。安値マイナス 31%、マイナス 6%。現在 8%、1%。では総合を見ていきたいと思います。パターン A から L、 公開から2月26日までの115銘柄累計パフォーマンスです。高値 1356%、11%。安値マイナス 866%、マイナス 7%。現在マイナス 44%、マイナス 0.3%。では今日は暴落直後のパフォーマンス集計をしてみました。刀の王道7営業日での勝負はプラス圏で、ということは来週からが真の力が発揮されるところになってきます。3月いっぱいでシーズン4が終わり、刀 3.0 の1期目が終わるということなので、4月にはシーズン4のまとめと、そして年間のパフォーマンス公開を予定をしております。あと1回ぐらいはね、シーズン3の経過報告をしなきゃなと思ってます。というのはこの暴落を受けて、刀がこの後どうなっていくのかを皆様がとても気にしてらっしゃると思いますので、お届けしたいと思ってます。それでは今日もありがとうございました。失礼します。